はい、こんにちは。はい、今日はみーちゃんに50の質問をしていきたいと思います。結構前にゆうが50の質問やったんですけど、ちょっと間が空いてしまって忘れていました。ね、忘れていましたね、すっかり。なんで今日はみーちゃんバージョンでやっていきたいと思います。はい、よろしくお願いします。さあ、早速やっていきましょう。はい。はい、まず1問目。年齢は24歳です。血液型 B 型です。自分の性格マイペースです。はい、じゃあ次。人から言われる性格お嬢。お嬢様？俺だけだな。そうね、言うから言われる。出身地は福岡県。はい、次趣味はハンドメイドアクセサリーを作ることです。はい、次特技バレーボールと書道です。家族構成はお父さん、お母さん、妹です。いい家族。はい、9問目。幸せを感じるのはどんな時？ゆうと笑ってる時。はい、悲しいと感じるのはどんな時？あ、そう、半額商品がちょっとしか買えなかった。ね、いっぱい買えた時めっちゃ喜んでるね。キラキラしてるわ。はい、次、怒りを感じるのはどんな時？あ、そう、洗濯物が生乾きだった時。プンプン言っとるよね。はい、次、後悔していること。もうちょっと大学生の時にはっちゃけとけばよかった。学生だからはっちゃけられる感じは。あ、確かにね、ちょっと大人しすぎた。みーちゃんバイト三昧やったもんね。そう。誇りに思うこと。バレーボールを12年間頑張ったこと。大切ですね。はい。惚れっぽい方、一途な方。惚れっぽい方。はい、恋をするとどうなりますか？ご飯が食べれなくなります。おえつがします、毎日。恋人にこれだけはされたくないこと。足の匂い嗅いでって言われるのと。言ってねえけど。顔の前でおならをされること。ちょ待って、本当にこれは誤解される。本当にしてない。 NG。 そう、私は違うよ。ユウにやられたことじゃなくて、それされたら嫌だなって思う。あ、なるほどね、されるとね。そう、そうかそうか。好きな異性のタイプは？私より身長が高くて、うん、笑顔ができました。いや。苦手なタイプは？苦手なタイプか、自分の自慢話ばっかりする人。あ、たまにおるな、はい。初恋の年齢、相手はどんな人でしたか？小学校2年生で、うん、住んでる地区が一緒だったサッカー上手な男の子です。ええ。年上と年下どちらがタイプ？年上です。はい、男女の友情は成立しますか？します。するんだ。好きな食べ物は？カレー丼とエビとお茶漬けとマンゴー。マンゴー。嫌いな食べ物？トマト。はい、トマト一択です。はい、好きな芸能人は？新田真剣佑さんです。激イケメン。激イケメン。好きなアーティスト？キング&プリンスと嵐と、最近 BTS ハマってます。出てかっこいいね。はい、次。はい、好きな映画？好きな映画、あ、そう、天使にラブソングと甘いインターン。面白かったね。面白かった。好きな作家は？特にいません。特にいません。好きなスポーツは？特にいません。は？バレーボール。好きな季節は？秋。好きな色？ピンク。好きなブランド？イブサンローラン。ああ、今一番欲しいものは？今一番欲しいものは冷蔵庫です。家庭的。これをなくしたら困るもの？クレジットカード。うん、大事だ。それは大事だね。行ってみたい国は？フィリピン。あ、フィリピンは。と、あ、オーストラリア。オーストラリアね、ウォンバットに会いたい。うん、かわいいな。あとは？
以上ですか。あと韓国。韓国ね。韓国は一回行ったことあるよ。コリア。もう早く行きたい。次、S と M どちらのタイプが好きですか？ S。 はい、自分は S と M どちらのタイプですか？ M。 もうそれ以外ないね。それ以外ないよ。熱しやすく冷めやすい？今は違うけど、学生、高校生の時とかは多分そうだった。まあ、そういうのね、あるよね。そういう時代ってあるよね。もうすごかったね。不安定さがやばいよね。うん、あれ何なんやろね。相談はする、されるどちらが多い？するかな。でも相談聞くのもめっちゃ好き。ああ、じゃあどっちもまああるっちゃある。うん、外見中身どちらを重視？外見。わお。大雑把神経質どちらですか？神経質。最近見た夢は何ですか？最近見た夢は牛と牛した夢です。その日に同じ夢を見てました。ね、ちなみに私は営んでるところです。そう、それを朝言ってくるっていう、なんだこの人はって思って。なんで言ってくれんかった？私も見たよって。じゃあ違うよ、ギューしてるの。私はギューって。あ、その続きを私が見たってことだ。ということにしておきましょう。つながってるね。怖い。はい、最近笑ったこと。毎日笑ってます。うん、本当に毎日笑ってるね。うん、異性のドキッとする瞬間。何かに集中しててねえねえとかなんか読んだらんみたいな、その瞬間がドキッとするの。そう、表情の切り替え。あー、何回でもやってあげる。あ、それ違う。違う。それ全然違うよ。やばいやつやで。じゃあ、はい、次、何フェチですか？首。首フェチ。首と血管。あらやだ、あるあるやね。あるあるな。分からんよ。血管はあるあるちゃう。うん、こことかな、うん、ここ好きやな。男の人のやっぱ出やすいやん、ここって、うん、すごい見ちゃう私。出て。ちぇちゃん、いい。出る。めっちゃ出てるよ。出てる。うん。全然わかんない。うん、だよね。宝物は何ですか？今までの思い出です。ね、死ぬ時には物は持っていけないから。思い出ならね。うん。持っていける気がするから。ね、だからちっちゃいことでもたくさん思い出作ろうって思った。そうね。おじいちゃんおばあちゃんになってもしょっしゃになってもな。そうね、思い出作りましょう。はい。自分に足りないもの。自分に足りないもの、怒ることとかイラッとすることを我慢すること。我慢できてないの？やっぱバーって言っちゃう。バカすんの見た。ユウみたいにグッとこらえてよしよしできない。まだ経験ですね。経験の差ですね、やっぱり。でも俺も我慢してないよ、あれ。うまっって思ってるよ。なんだミミタンって言ってる。そう、ミミそれができないの。それで後で干潮するんだよね、ミミちゃん。腹いせに。結局俺も結構我慢できない。将来の夢。将来の夢は、ユンと結婚して、うん、素敵な楽しい温かい家庭を築くことです。いろんなことがあると思いますが、そこも視野に入れて頑張っていきましょう。はい。スムーズに行けたらラッキーやけど、スムーズに行かないと思ってるから。もちろん、うん、もちろんね、うん、人生いろいろあるから。人生なんかないと楽しくないじゃん。そうだね。まあなんか強くなるからね。じゃあ最後、はい、これから挑戦したいことは何ですか？言うと私だからできることを何か見つけて、うん、少しずつできたら。はい、じゃあこれで50の質問は終わりになります。お疲れ様でした。お疲れ様でした。はい、今日もご視聴いただきありがとうございました。もしよかったらグッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。バイバイ。バイバイ。